すごい甘みが強いね。上品な味。今の時期もめちゃめちゃ餌食べて脂が乗ってきてるからすごく美味しい。いただきます。うまっ。めちゃめちゃうまいこれ。うますぎ。スープをいただいてみます。うまい。出汁が半端ねえ。おー、うまい。うめえ。うまい。バチクソうまい。香ばしい。うるいがたくさんありますね。でもこういうとこに入るの珍しいな。あんまりここ湿気がないんだけど。うるいだよね。うるいだね。このね、
真ん中になんていうんだろう、この葉脈っていうのかな、これがはっきりしてんのがうるいなっていうね。これはサラダにして食べようか。袴はこれ硬いので置いていきます。ちょっと開いてるけど、いいね、ちょうどいいわ。いいこと考えた。いいこと考えた。ちょっと待ってよ。あった。そうだ、これがあったんだ。これマヨネーズがなぜかここにあるとは不思議だな。偶然マヨネーズだけ持ってきている。なぜ？これをちょっとつけていただきます。美味しい。癖がないからやっぱ合うね。